お待たせしました。 AR DV1 DV10 にテトラトランキングネットワーク GSSI 選択受信機能が搭載されました。今日はこの機能を紹介していきます。AR DV1 DV10 ではすでにテトラデジタル無線の復調は可能になっていましたが、この機能を利用するためには DV1 の場合 2101C 以降のファームウェアが必要です。 SD カードにホームページからダウンロードしておきます。これを DV1 に挿入し、ディスプレイに SD カードアイコンが出るまで待ちます。アイコンが出たらファームウェアのアップデートが可能になります。そして F7 と押すとコンフィグ画面が開きます。システムアップデートを選択します。必要なファームウェアを選択し、ここでは 2101C を選択して Enter を押すとファームウェアの更新が始まります。この機能を利用するためにもう一つ必要なものとして、この機能を有効にするためのアクティベーションキーが必要です。アクティベーションキーは AOR ダイレクトのホームページで申請することができますので、あらかじめ購入しておいてください。ファームウェアの更新が終了すると AR DV1 は自動的に再起動します。再起動したらまた F7 でコンフィグ画面に入ります。そしてこちらでアクティベーションのセットができます。AOR ダイレクトから発行されたアクティベーションキーをこちらに入れます。間違えないように注意深く入れてください。正しいアクティベーションキーが入力されると GSSI 選択受信機能が有効になります。 VA4 モードでテトラに使われている周波数を入力します。はい、了解です。完了しました。どうぞ。登録、人や巡回終了用の忍び、タゴイレブンで連合、了解です。どうぞ。では、出た。スキャンキーを長押しすると、GSSI のユーザーグループ ID が表示されるようになります。はい、L1 クローズお願いいたします。L1 了解です。モードキーを押すとシングルモードとマルチモードが切り替わります。グループ ID を指定してエンターキーを押すとそのグループ ID が登録されます。ここに自由にグループ名をつけてください。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。626ファイナルです。626了解です。このようにテトラトランキングシステムではチャンネルやスロットを行き来しながらシームレスに通信を行うことが特徴になっています。GSSI 選択受信機能を搭載することでテトラトランキングシステムに追従することができるため、特定のグループの通信を受信することができます。これによりデジタル受信の楽しみが広がっていくことでしょう。までお願いします。